その相手は、はい、先行ルビー高校ゾーンザダークネス。先行ルビー高校ゾーンザダークネス。これで決勝相手が決まります。いやドラマのオンパレードやなこれ。いややばいっすね。それではルミちゃんにビートを選んでいただきましょう。はい、それではまず琥珀のビート。そしてムタ、そしてショウ、奥さんどれですか？これ。それでは DJ ムタ、準備できたらドラムスクラッチ。4発、4発です。いきます。レディーファイト。よ、先行攻撃放つぜ。私が自由奔放にやってきてヒップホップ、その全てをあんたに見せる。ジョン・ザ・ダークネス、なんか名前が演技悪いな。名前にダークネスがついてるようなら、お前にハッピネスは永遠にやってこなそうな気がすんだ。すんだことならもう気にすんな。なんで人間そんなに簡単なもんじゃねえんだ。ハピネスやってくるよ、地元のメンツ。ヒップホップ一緒にやれてるだけで俺は幸せ。この先に生かさねえ、黙らせる日本初の人妻ラッパー。こんなバック MC に魅力があった？ Yeah! 聞いてあるフリースタイル、俺は男女差別なんかしないでもちゃんと勝てるタイプのラッパー。 Yo! お前トラック選ぶのセンス悪い。普通どっちかだろ、こっちだアホ、よく見ろ。いや、普通とかいう枠に私をはめるんじゃねえ。お前のスタンスはまるで頭がんじがらめ。ルールに乗るお前はまるで敷かれたレールの上に向けるザ・ラッパー。なんだ、私は自由奔放にやるぜ。常に新しいものを生む、それがヒップホップ。だからしつこく自分のスタイルを追い求めてる。それが私のヒップホップ。どうだ、覚えとくれ。自由奔放、自由自在。俺もフリースタイル、ラップ何でもやってるよ。お前の居場所地球にない、だからかましていく。よ、まるで地球儀。よ、そんなんじゃマジで目立たないような葛飾区からやってきてる。暑い夏乗り切るスタンス、ブランク埋めていくスタンプ押す。お前スザンヌにもなれない。よ、黙らしていくかけがえのないもの。マイク、仲間、金じゃねえ。よよ、やべえだべ。いや、すげえこと言われちまった。こいつに地球に居場所がねえ、それは驚いたこんだね。今私ここに立ってるが、渋谷のど真ん中、恵比寿リキッド液体の部屋、部屋で、へいよ、あんたに訴えかけるぜ。へいよからつなげたマイクロフォン一つでやってきたこの道のり、誰にも邪魔させんのり、ノリで上がる階段。道のり、よよ、大人の階段。マジでガンダッシュで降りる。言葉と価値観ぶつけ合うフリースタイル。よよ、あんたの音源何度も聞いてるよ。破壊と再生かっこよかったです。フリースタイルベスメス、負けていってしまった。やりたかったメシアさんと敵はちゃんと目の前だ。やっていくラップレペテンダ下町新恋は、お前は振動気なつ。オンザダークネス、あ、まだあった。しっかり終わった気分になっちまった。飛んだ飛んだ拍子にスポ抜きで豆電波を食らったみたいな私の顔もたまにはいいでしょ。だからこんな具合にあんたに向けて話すぜ。ゾンザダークネス、明日からお前はゾンザハッピネス、もしくはライカゾンザ。何がいいかな、お前に未来栄光ある名前を与えようか。よよ、未来栄光なんでもいいよ。お前未来映像黙らせる。 DVD 出しても売るよ100円。フリースタイル逆転していく9回最後、叩き上げるぞ俺が東京10代代表。よ、見せつけるマイクフォン、前の子に集まってるのはメンツだったらベンツ。なんかどうでもいいんだよ、俺は仲間たちとヒップホップやって、朝まで空騒ぎしないで、空回りしないで、お前をディスる。終了。それでは判定に入ります。勝った方が決勝進出。先行ルミ高校ゾーンザダークです。先行ルミ高校ゾーンザダークです。まずはルミ、それでは行きます。レディージャッジ。勝者ルミ。ゾーンにも大きな拍手くれ。バトルでした、めちゃくちゃ。それではルミちゃん、そのまま残ってください。残ってください。おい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 。